さて、あのね、前も言ったかな、その茶器、地下焼き物、陶磁器を題材にした大河ドラマで、昔ね、うちが小学生の頃、黄金の日々っていう話があった。それはルソン・スケサブレとかを、スケザイモンか、ルソン・スケザイモンを主人公にした話。あんまり覚えてないけど、漫画も劇画も買ってもらったけど、非常に難しい話、本当にリアルな、本場の話やって。ルソン壺をめぐるいろんな謀略。まあ、シャモの山田長政とかも出てくるんですよね。で、多治見ももちろん関係あると正直。ルソン壺。で、何だったか、それ実は、まあ、後の欧米列強、当時南蛮諸国と呼ばれた欧米列強が、日本地下のお辻に対してずっと要求してきたのは、ダビデ王朝にしなさいと、日本の天皇家はユダヤ人だそうだから、それならダビデ王朝にしないとヨーロッパは認めないぞってことだったの。それがセブ島におったタブセ王家やって、ね、で薩摩と長州にタブセ部落を作って交代で預かってダビデ王家を、で明治の時にダビデ王家が明治天皇になって、やっとユダヤ王朝完成して、ヨーロッパ列強、欧米列強との約束を果たせたと思ったら喧嘩売られた。もう大変だったんですよ。欧米に喧嘩売られたのが経済戦って喧嘩じゃないでしょって、もうさすがにグローバル現代の人は言わんわな。そんなお花畑地がそんなとぼけた野郎はもうおらんわ。さすがに経済戦は一番厳しい戦争、一番厳しい戦い、軍事戦争とかまだまし、経済戦争いうのは兵糧攻めみたいな、例えて言えばね、それ仕掛けられて、それが浜口調査地の軍縮の直後の、じゃあこんなに石油いらないよねってやられて、軍艦がなんぼも石油食いませんよ、ね、それを訴えてもはーんって、そっちは食うんでしょとかね、いろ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 やられてる。欧米列強に松岡洋介もその辺を訴えてんで、実は本当はだから松岡文書黒塗りされてるの、ヨーロッパに行って戦後、ね、浜口おさちはうちの平家の母方の親戚やけどね、浜口おさちのいとこの孫、ってやったかな、まあ、その辺がうちの母やからね。で、まあ浜口の相方のシデアラの生まれた門真で、今回うちは生まれ育ってますけどね、平和憲法の立役者のね、ところが、まあ、古代フェニキアは平和憲法やったんですよ。また日本は、しかし日本戦時メルンス、また平和憲法採用しちゃって、フェニキアと同じように差し込まれてる。ね、で、ね、さてさて、さっきその博多の話、最近博多の話多いでしょ、赤堀優奈事件があるから、そのもう一人が碇っていう名字やった、それも言うたでしょ。で、碇って本来は山城じゃなくて、まあ、城をね、作る石垣にね、ポーンってね、平場石をね、ポーンって入れる名人掛けやって、それだけの作業で高級取りやって、赤堀っていうその、土木掛けはそれが面白くなかったっていうのが原風景にあるよと。で、大体赤堀掛けと碇掛けが昔から喧嘩しとって、それを仲裁するために、工藤が京都から乗り込んで、まあ、工藤っていうのはまあ山陰の方にも相当いろいろなことして、まあ山陰の方の悲しい話も工藤って名字出てくるし、ね、で博多の太宰府に乗り込んだ工藤は結局まあ今の工藤会の原型やねん、暴力団のな、まあ藤原先住民からヤクザ、工藤は物の部系藤原からね、まあ、職人系の職人束ねる藤原だった、藤原のカバネの中でね。で、例えばその黄金の日々っていうのがリアルすぎたから、ね、で NHK はもうコリゴリしたクレームがやたら来たから、まあ、日本番組にクレームが来た元祖というべきなのがその黄金の日々だった、本当の話だったから、あまりに細部に至るまで、もうこんな描写やめてくださいってなった、むちゃくちゃになりますよって、もううわーっとクレーム来た。そんな当初の中の一つに、もう今は出世が大事な時代になってるから、いっそどんな時代を扱っても出世物語みたいな脚色になさったらどうですかっていう投書が来た。うちの母
平家の墓が書いたとおっしゃいます。確かじゃあまあそれ採用せざるを得ないな。 NHK もお辻家に当時ね放送作家の人が出入りしてあったから、父にもほんまにもう恨み言い合って、恨み言いしか愚痴ね、愚痴を言い合って、でうちの母がそれの出世物語仕立てにしたら穏便違いますのって、今はもう出世の時代に変わっちゃったからって、でどんな時代扱っても出世物語の味付けにしちゃって、その第一回目が草燃える、石坂浩二さんそれは可愛かったですけどねって NHK の放送作家がお辻家に来てうわーっと口言ってた。でそのマジポンの NHK 大河もできなくなって、今もそう、キリンが来るもわざと本物の話全部外してるみたいな感じ、知ってるのにね、古谷サイドはああいう形でやらせる。まあうちが島坂の女性説をちゃんと執筆するって約束してるから、だからプロたちが本物の話を書いてはらへんねん。まあ、それごめんなさいね、急ぎますけど、まあ散々創刊に邪魔されたみたいどうやらね。でまあまあまあ所詮ね、その仏教信者っていうのはね、そのどなたかの弟子ですからね。まあ大学っていうのは仏教とかで使われる言葉だしでしょ、本来。まあ儒教にも大学ってあるけどね、宗教のその養成所、まだ弟子ですよって弟子が集めてる状態のものだし、信者、ね、信者っていうのはまだ誰かのお弟子さんやから、ね、だから社会に出ても、ね、半人前やね。そんな人たちが選挙権を乱用して権力目指してたわけから、これは困るよね、いくらなんでもね。まだお弟子さん程度の知能経験の人たちが権力欲しがるっていうのは、昔の大学自治ならともかく大学町のね、日本全国の権力握ろうとしたら、それは恥かんと排除せんと、そんなそれは心得違いだって、ピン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 ってやるんでね、でしょ。さてじゃあその草燃えるで、ま、工藤って役員した滝田栄さんもね、多治見ゆかりの人やけどね、実はかっこいいね、あの人はね、昔から好きな俳優さんやし、その草燃える時にもう釘付けになって滝田栄さんだけあとはどうでもよかったけど、うわすごい、何この人すっごい迫力、なんか心奪われるわって、うわーって小学生ながらうわーって見てて、滝田栄さんが出る時だけ出た出たとか言ってね滝田栄か加藤豪かとこの二人だけは釘付けやったり、なんかうわうちの小さい時の話な。で、まあ、それは置いといてですね、ああ私杉良太郎さんもね、その3人は釘付けやった、あとは以下でくみたいな、あわわわわわじゃないよ、怒らんといてなとこ、さてとなんか忘れてね、忘れてなあみたいな、まあ、いいや、ちょんってちょんって徳が甘やかしたからし何の話だったかな、そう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 、駆動船聞いたことあるでしょ、駆動船、あそれやね、駆動会、なんか最近駆動会の人の記事見たら自虐的でしょ、なんかあおつちゃん思い出すんちゃう、駆動船のこと、あやっぱ駆動船の足腕つかない、やばいなやばいなやばいな、東北南部藩に基金がね、東北地方であるたびに南部藩に集められた佐藤、いや佐藤大王とする藤原娘たち、うちみたいな顔のピチピチの庶民ね、南部藩にいたパクである、まあ旗である東条秀樹の先祖、能楽師だった、人買い金売り吉次、源平記に出てくるような義経を連れ回した人、金売りってことはイコール人買いってことや、ね、人買いって言えないから金売り、人をだから金を売りに来ましたってことは人を買いますって隠語やって、その金売り吉次の末裔は東条秀樹、まあ、東条家は江戸時代延々と危機になるたびに藤原娘を南部藩から多治見に運んだ、幕府を知っとったよ、知っとったけどけしからんなって、見つけたらけしからんやめろってなったけど、まあ、こっそり抜けてきよる、多治見で西浦がそれを受けと、多治見で遊女として働かせもするし、飛騨越えで、まあ、女だから
死の死の覚えさせて、死のはまだ余裕でしょうけど、平子龍さんバタバタ死んだ、また八甲田さんの映画みたいなね。でやって高岡港に着いて、そっからカシーに行くからねって、カシーって、あ、博多のカシーの宮かなって知ってる人は言うと、助かった子は女神よって。ところがカシーっていうのは香りの強いシー、すなわちカシの木のことであって、カシの木といえば朝鮮半島、アルカリ性の強い、酸性が強い日本列島はシーが多い、生食できるシーは、カシーは生食できない、カシーの宮は朝鮮半島に向いて向かっている、カシーに行くからねっていうのは実は朝鮮半島に渡ること、慶州に運ばれた、そこから満州に送られたり、朝鮮半島で要するにセックス相手の奴隷にされた私たち藤原娘たちは、ね、まあそれはもう、うちもそういう細胞を生きたことがあります。その末裔がいっぱいおる、天武天皇が白助の家で大敗した後もね、続々そうやって対話したからこそ送られた。まあ秦の始皇帝の秦、そして唐、あの唐辛子じゃなくて、ね、唐、要するに長安政権、中国長安政権は秦唐帝国って言いますけど、それは何かって、まあ、まあ漢もいっぺん長安乗り込んでるけどね、龍、要するに中山がね、じゃあその中山はもともと日本列島のこの辺におった乙巳系グループやからね、中津とは違います。中津系のグループは周、衆にっていうなった。もちろん衆富徳とか、まあ、その前やったら徳、豊臣秀吉が衆、中津家やね、もともと。中山はもともと乙巳家です。まあ、白山系中津っていうんです。で、似てるでしょ。本来顔似てるんですよ、中山とね、乙巳はね。で、まあ、それはともかく、浸透アレルギーが、春名族にもあるわけ。春名族も持ってる。ね。いつまでその浸透帝国みたいな騎馬民族がいつまで強いんですかって、限界あるでしょって。定期的に、騎馬民族交代説もあるし、ね、だけどその騎馬民族に協力しちゃったんですね、江南政府。まあそれはペルシャで、ペルシャ文明がパルティア北方の馬族パク、カバールユダに協力しちゃった構図と似てる。文明国ならそんな撃退できるでしょうって。まあ万里の長城っていうのもあるけどね、その文明国が疲弊するよりも騎馬民族が疲弊するのが先やんか、絶対にね。なんであんなに適当に追い散らしただけなのかっていう疑問があるでしょ。それが実はうちの時代まで大和民族天皇家をのさばらせないといけない、でないとうちはゲートブロックストーリーを書けないじゃないかって、ただそれだけの理由やけど、でもね、あんなに甘やかしてのさばらせたらそら悪いやつになるよ、ダメな人物に成長してしまうよ。いくらうちがうちを守るために自分でゲートブロックストーリーをね必死で書かなあかん言うてもね、でうちに対する大和民族類型の攻撃に対してどういうふうに防いでいくのか、それもゲートブロックストーリーに織り込まなければ君を守れなくなってしまうと。今この事件はしんどいかもしれないけど、みんな頑張って一生懸命ゲートブロックストーリーを完成して、君がちゃんとあらゆる身における免疫系を過去保全というか復活させる日まで、辛い痛い気持ち悪い悲惨なことも悲しい苦しいこと続くけど、耐えて一生懸命ゲートブロックストーリーという形で彼らを排除できるような免疫系をちゃんと育てるように努力したまえよと、論理的にしっかりしてないと免疫なんてあってなきが如しだよって言われて、だから君が生きてる時まで地球と同じ、チンチン以外は地球と同じ遺伝子のマリコ、うちがね生まれるまでは連中をのさばらせた。それはパルティア・ホッポバ族の時代にペルシャも連中を甘やかした、ハルナ族現在の江南勢力も家屋に新パルティア・バス、パルティア・ホッポバ族系の新カバールユダヤの侵入されるがままにした、ある意味甘やかした。何のためか。まあ、春名家の統合が実はやっぱり王、ワン、ワンね。お辻家ですからもね。王毅ね。ワン、イーね。今で言うたら。あ、今で言うたら王毅がね、ワン、イーなんですけどね。で、習近平はのさばらせてる。ね。そうやって、大和民族系の、ユダヤ系の悪いところを徹底的にさらけ出させて、うちにそれに対する対応を考えさせてる。そのために、
こんな時代になってしまった。大和に非常に差し込まれて苦しむ職人たち、MC 職人という類型の悲惨な時代でしょ。今もう何も苦しいでしょ。皆さん自殺もしてるだろうし、大和系の適当なからかいに耐えきれず亡くなる MC 系の女の子もいるし、ね、許されないでしょ。でもそれをつぶさに見てくださいって言われたんです。うち出ないと大和ユダヤを防ぐ方法は MC エルメスには絶対に完成しない、ね、大和ユダヤ類型をどうやって防ぐかっていうのをひどい目に遭いながら自分で考えてくださいって言われたんです。出ないと大和ユダヤを防ぐ方法論なんて絶対にひねり出せませんと、絶対に思いつきませんと。それぐらい彼らのやり方は思いもよらない、思いのほかの方法が多いんだから、ちゃんと見極めてくださいと分析して、どういう思考からでああいうことをしよるのかっていうのをしっかり分かれば、しっかりと免疫系を支える哲学もそのシステムもできるんですよと。